緊張。お腹すいた。まずは人参切るよ。ザクザク。はい、アンパンマン人参どうぞ。もぐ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 。甘くておいしい。ぴょんぴょん。あ、人参ちょうだい。いいわよ。じゃあ、あげるね。やったー。もぐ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 。次はスイカ。ザクザクザク。スイカをどうぞ。もぐもぐもぐ。種までおいしい。パオーン。スイカ欲しいぞ。いいわよ。半分あげる。ありがとうだぞ。バイバイ。今度は何かな。じゃん、パイナップル。切るよ。ザクザク。パンパンパン。はい、パイナップルをどうぞ。パク。もぐもぐもぐ。ジューシー。次は誰が来るかな。ポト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 。パイナップル。南国のフルーツは僕のものです。アームさん、半分あげる。わー、やったー。ポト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 。またね。次はピーマン。ザクザクザク。あれ、切れない。どうぞ、パク。うげー。苦い。うえー。あー、出しちゃった。これ、好き嫌いはダメだよ。さあ、食べて。パク。もぐもぐ。えらい。じゃ、一つは、足がもらって帰ろう。テクテクテク。ありがとう、ジャムおじさん。今度はアンパンマンのパンケーキ。それとイチゴ。パンケーキ切るよ。ザクザクパンパンパン。いちご切るよ。ザクザクパンパンパン。はい、パンケーキをパク。ふわふわでおいしい。いちごもどうぞ。甘酸っぱくておいしい。わー、スイーツ私にもちょうだい。はい、どうぞ、ドキンお姉ちゃん。ありがとう。またね、バイバイ。あれれ、これ、なんだ？これも、ちっちゃー。ザクザク。よくわかんないけど、どうぞ、パク。ガジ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 。なんだか硬いけど、おいしい。うわー、俺様のダダンダンが頭だけになっちゃった。あ、これバイキンマンのだったの？シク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 。あらららら、やっちゃった。次はトマト。どうぞ、パク。酸っぱくっておいしい。チーズにはトマトあげる。食べ終わったら歯を磨こうね。シャッカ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 。下の歯もよーく磨いてね。虫歯になったら大変だよ。口をゆすいでガラガラって。これでオッケー。また次の動画でね。バイバーイ。